石原町での最高の環境の中でトレーニングいたしまして、今シーズン終わる時には皆様方にいい報告ができますように頑張っていきたいというふうに思います。そして、今日練習の後には子どもたちとの、触れ合い時間もあります。本当に短い時間にはなりますけども、我々のチームと少しでも親しんでもらい、沖縄には琉球というチームがありますけども、第2のチームとして応援していただければと思います。今日は本当にありがとうございました。これからもよろしくお願いいたします。